皆さんこんにちは、ジーショーリゴブルだ、ヒゲだ。はい、今回は動画のタイトルの通りなんですけど、はい、こちらの封筒が届きましたので開けます。ちなみにこれ決してやばいものじゃないです。レゴのパーツです。私ヒロゲ、今回初めて MP さんを利用しました。そもそも MP さんってどんな人なのかというと、メルカリでレゴのパーツをバラ売りしている人です。僕も Twitter のリプとかで、いろいろ起業しましょうってめちゃくちゃ言われてるんですけど、確かに僕資格いっぱい持ってるので、起業できると思えばできるんじゃないかなって思っております。ちなみに今回僕は1200円分買いました。では開けます。せーの、よっと。おー、すごい厳重に入っている。うわ、すごいな。あ、ギフトが入ってる。おー、なんだろう。ちょっと MP さんのギフト開けるのが実はめっちゃ楽しみなんですよね。ではここからまた開けます。おお、こんな感じで入っているんだ。あ、今回のギフトは、あはははこれあれだ、ソフトクリームだ。あ、これが入ってるんだ。嬉しいな。で、あ、これこれこれ。僕が MP さんを使った理由が、これですよ。僕がずっと欲しかったパーツ。はい、こちらです。こちらのサイレンパーツです。これがずっと欲しかったんですよね。ちなみにこれを買うとなったら5000円以上のセット買わないといけないので、それだったら単品買いした方が安いなって思って MP さんを調べたら、なんとこれが1個600円で売られてますので買いました。これ電池は最初から入ってるのか。ちょっとボタン押します。あ、おー、電池最初から入ってるんだ。すごい。個人的に大きさも音もちょっと小さいですね。そして次に買ったのがこちらです。この 1×4 のパーツを赤、緑、青10個ずつ買いました。で、そして、はい、今回のギフトはソフトクリームの茶色が3つ入ってました。もうこれ童話がいてもあれじゃん。ミニフィグでドッグトレーナー当てた時のあれを思い出します。実を言うとこのパーツちょっと欲しかったんですよね。ありがとうございます。はい、今回僕が MP さんで購入したのはこちらです。ちなみに値段を言いますと、サウンドブロックが600円で、 1×4 のプレートが10個入りで300円です。で、 MP さんの場合まとめ買いした方がお得なので、皆さんもぜひパーツに困ったら MP さんをご利用ください。はい、前回の変形合体ロボの作り方の動画でチラッと登場したこちらのロボ、こちらのロボにこちらのパーツを取り付ければ完成します。では取り付けます。あれ、はまらないのかな。これ裏は、あー、これ裏こうなってるんだ。ちょっと一回修正します。はい、では取り付けられるように修正しましたので、では改めて取り付けます。おー、はい、これで僕の変形合体レゴロボが完成しました。いや、素晴らしい。じゃあ改めて押します。おー、めっちゃ最高。いや、もう MP さん本当ありがとうございます。では今から僕が作った変形合体レゴロボを紹介したいと思います。ちなみに今回の動画では合体前のメカをチラッとだけ紹介します。それがこちら。はい、こちらが僕が作った新作の変形合体レゴロボです。はい、第3回目のお題が乗り物変形合体レゴロボということで、今回は乗り物変形合体ロボにしていました。そしてこのザ・スーパー戦隊感めっちゃ半端ないです。でもちょっとネタバレになっちゃうんですけど、今回の変形合体レゴロボは警察がモチーフになっていて、でさらにこのミニフィグたちを登場することができます。僕が今まで作った変形合体ロボの中でこれが結構作るのが大変でした。はい、ということで今回の動画は僕が初めて MP さんを利用したのと、僕が作った新作の変形合体レゴロボが完成しました。MP さんについては今後も積極的に利用しようと思います。で、このギフトなんですけど、これどうしようかな。 JBF で MP さんの贈り物みたいな感じで展示しようかなって考えております。僕が作った新作の変形合体レゴロボは2月中に公開いたします。楽しみにお待ちください。はい、以上ヒロゲーでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ。